どうなってるんだ。中国人の訪日自粛解禁後に襲ったある急展開とは。2025年11月に近平は全人民に対し、日本への渡航を控えるようにね。と呼びかけ7ヶ月が経過。このまま静かな観光地が続けばいい。そう思っていた矢先、大異変が起きた。なんと、2026年8月出発の日本行きツアーを、中国の旅行会社が予約開始していたのだ。というのも、日本への制裁で渡航自粛したつもりが、大ダメージを食らったのは中国企業ばかり。なので、思ってたのと全然違う。と事実上の渡航解禁を黙認したらしい。ところが、6月19日に急展開が起きた。なんと、中国国有の旅行会社が、日本行きツアーの予約を続々と停止していたのだ。この手のひら返しに日本政府の関係者は、報道によって人民への反響が広がり、中国政府が旅行会社への締め付けを強めたのだろう。と指摘。この一連の騒動を知ったネット民は、結局来るの？来ないの？どっちなのかはっきりして。近平グッジョブ、一生覆さないでね。との声が上がった。北海道は欧米層が増え、箱根や奈良は日本人観光客が戻り始めた。このままでいいよって思うのは俺だけか。